こんにちは、ソニック研究員の KT です。今回は歴代ソニックシリーズに登場した名言や名台詞、これを皆さんにご紹介したいと思います。皆さんソニックといえば速いアクションゲームというイメージが強いかと思うんですけど、実はソニックシリーズの中にはストーリーがめちゃくちゃしっかり用意されている作品がいくつもあるんです。特にソニックアドベンチャーなどの 3D ソニックだとキャラクターたちに声も当てられているので、本当に胸が熱くなったり心から感動してしまうようなシーンがたくさんあるんですよね。実際こういったストーリーに見せられてソニックのファンになりましたという方も多いんじゃないかと思います。そしてそのようなストーリーが素晴らしい作品というものには、心を揺さぶる素晴らしいセリフというのがつきものです。これはゲームだけじゃなくて漫画やアニメでもそうだと思うんですが、名ストーリーと名台詞というのはこれ切っても切れない関係になってますよね。ということでこの動画ではソニックシリーズの素晴らしいストーリーを彩る名言名台詞の中から僕が厳選したものを5つご紹介したいと思います。ソニックの名台詞って本当にかっこいいんで、ぜひいろんな人に知ってもらいたい。今回は主にソニックが発した名言名台詞をまとめてきたんですけど、もうこの動画を見終わる頃には皆さんソニックに惚れ込んでると思いますので、ぜひ最後まで楽しんでいってください。また始める前に一つだけ注意点ですが、この動画では各セリフがどういった場面で登場するかも合わせて解説していきますので、ゲームのネタバレが含まれる場合があります。そのためもしこれから紹介するセリフが登場するゲームをやったことがなくて、かつネタバレを踏みたくないといった方は、ここからのご視聴は注意してください。そういった方はぜひご自分でゲームを遊んでいただいて、クリアまでたどり着いてからもう一度見に来ていただけたらと思います。ということでお待たせいたしました。早速内容に入っていきましょう。まず最初にご紹介するのは2006年発売のソニック・ザ・ヘッジホッグ、通称新ソニで登場するセリフです。本作はソレアナ公国という国が舞台になっていて、その国の公女であるエリスという人物が幾度となくエッグマンに狙われ、時には実際に連れ去られてしまいます。そんな中で今回ご紹介する名台詞が登場するのは、ソニックがエッグマンの元からエリスを助け出した直後のシーンです。エッグマンがエリスを執拗に狙う理由は、ソレアナ公国に伝わる炎の最悪の秘密を知るためでした。エリスが治めるソレアナ公国には太陽神ソラリスという神様がいるのですが、そのソラリスの怒りに触れると世界を滅ぼすほどの大災害が起こると言われています。そしてその大災害のことを炎の最悪と呼んでいるんですね。実際10年前にその炎の最悪が起こりかけて、エリスのお父さんはそこで命を落としてしまっています。そんな炎の最悪をエッグマンが起こそうとしていると知ったエリスは、自分はどうしたらいいのかと途方に暮れてしまうんですが、そんなエリスにソニックがかけた言葉とは。あの人はそれを再び引き起こそうと。私はどうすれば。ソニック待って、そんなに速く走れない。余計なこと考えない。顔を上げて走るんだ。な、気持ちいいだろ。ええ、こんなに速く走ったの初めて。走り出さなきゃ何も始まらないんだぜ。悩む暇があったら走るんだ。悩む暇があったら走るんだ。いい言葉ですね。考えすぎも良くないよとか、くよくよ悩んでいないで前を向こうなどではなくて、悩む暇があったら走れというのがなんともソニックらしいです。確かにソニックのように自分の思うままに走り回っていたら、沈んでいた気分も晴れそうですよね。エリスは一国の皇女様なんで、ソニックほどの自由はないんですが、それでもこの言葉でエリスの心がかなり軽くなったことは確かです。こういうことがさらっと言えてしまうソニック、もう最高にかっこいいですよね。それでは次の名言を見ていきましょう。続いてご紹介する名台詞は2008年発売のソニックワールドアドベンチャーから。本作はエッグマンが復活させてしまった巨大なエネルギー生命体ダークガイアを倒すべくソニックが冒険を繰り広げるという物語なんですが、その道中でソニックは記憶を失った小動物に出会います。そして記憶喪失の原因が自分にあると思ったソニックはその小動物にチップと名付け、ダークガイアを倒す旅の傍らでチップの記憶探しも手伝うことにしました。その後なんやかんやあって物語が進んでいき、とうとうチップが自分の記憶を取り戻します。なんとチップの正体はダークガイアと対をなす存在ライトガイアでした。実はソニックたちの住む星には数百万年ごとに破壊と再生を繰り返すというサイクルがあり、その破壊を司っていたのがダークガイア。
そしてダークガイアが破壊した星を再生させる役目を担っていたのがライトガイアことチップだったんですね。ただ今回は本来のサイクルと関係ないタイミングでエッグマンがダークガイアを起こしてしまったために色々な不具合が生じ、チップは自分がライトガイアだったことを忘れてしまったのだそうです。そしてソニックに全てを明かしたチップはダークガイアを止めるという自らの役目を全うするためにソニックに別れを告げます。そんなチップに対しソニックがかけた言葉とは。楽しかったよ。世界中旅して回って。チップはずっとこの星の中にいたけど、この星のこと何も知らなかった。綺麗な景色も美味しいものも素敵な人たちも何にも。だから出会えて嬉しかった。ソニックがチップの記憶探してくれたの、ずっと忘れないから。ありがとうソニック。さよなら。ヘイ！一人でどこ行こうってんだ？だってチップの記憶戻ったし、ここから先はチップの役目で、ソニックが一緒に来る理由なんて何もないし。友達を手伝うのに理由なんているのかい？ありがとうソニック。イエーイ友達を手伝うのに理由なんているのかい？これもかっこいい言葉ですね。最初こそ自分のせいで記憶喪失になったんじゃないかという罪悪感もあってチップの記憶探しを手伝っていたソニックですが、いつの間にかこの二人の間には確かな友情が芽生えていたようです。またソニックって常に自由で気ままに生きているイメージがあると思うんですけど、このセリフからもわかるように非常に友達思いな性格をしています。その上でソニックってコミュ力がえげつないので、もう誰とでもすぐ友達になっちゃうんですよね。実際このチップともついこの間知り合ったばかりなのに、もうこれほどまでの友情を育んでしまっています。さらにですよ、ソニックって一度友達になった人のことはしっかり大事にするので、もう世界中にどれだけ大事にしなきゃいけない人がいるんだって感じです。とんでもないスピードで友達を増やしながら、その全員を皆大切に扱うなんて、これそうそうできることじゃないですよね。ただそんな難しい系統も、このソニックであれば、いとも簡単に実現させることができるんです。ソニックのこういった点なんかも、僕が憧れている点の一つですね。ということで以上が、ソニックの名言集の2つ目でした。ソニックの名言集3つ目は、2009年発売のソニックと暗黒の騎士より。このゲームはストーリーブックシリーズと呼ばれるソニックの外伝作の一つで、アーサー王と円卓の騎士の物語にソニックが入り込んで大冒険を繰り広げるという作品です。本作ではアーサー王が闇落ちしていて、黄泉の国から大量の魔物を呼び込んで人々を恐怖に陥れているという設定になっています。そしてそんなアーサー王を止めてくれることを願って、マリーナという魔導士がソニックをアーサー王伝説の世界に呼び寄せるというところから物語が始まるんですね。最初こそ混乱していたソニックですが、マリーナから事情を聞くとすぐ状況を理解し、途中で手に入れた聖剣カリバーンを持ってアーサー王との対決に挑みます。その道中でアーサー王の部下である円卓の騎士とも剣を交えながらも、見事彼らに打ち勝ち、ついにソニックはアーサー王を倒すことに成功します。しかし物語はこれで終わりではありませんでした。実は今回の騒動の黒幕は、ソニックをアーサー王の世界に呼び寄せた魔導士、マリーナ。マリーナはソニックにアーサー王を倒してもらうことで、アーサー王の持つエクスカリバーの鞘を手に入れようとしていたのです。マリーナの目的は、この世界を永遠不滅の王国にすること。マリーナはある時この国の未来を見てしまい、この国が滅びの道をたどることを知ってしまいました。そしてその滅びを回避するために、アーサー王の持っていたエクスカリバーの鞘の力を使って、永遠不滅の王国を作り上げようとしていたのです。しかし彼女が作ろうとしていたのは、決して幸せな世界ではなく、いわば全員が死んだ黄泉の世界でした。そんな世界が続いて何になると訴えながら、マリーナを止めようとするソニックですが、エクスカリバーの鞘が持つ強大な力を取り込んだマリーナには歯が立たず、一方的に痛めつけられてしまいます。その様子を見ていた円卓の騎士たちは、あまりの仕打ちにたまらずソニックに逃げるよう訴えますが、いくら彼らが声をかけても、決して戦いをやめようとしないソニック。勝てる見込みが全くないのになぜソニックは戦いをやめないのか。そこにはソニックの持つ確固たる信念がありました。ソニック殿、もう十分です。やめろソニック、
それ以上無駄だ。騎士は敵を前に逃げたりしないんだろ。バカ野郎、もう騎士道なんて関係ないだろ。逃げろ、頼む、逃げてくれ。騎士道なんて花から関係ないさ。俺はただ俺の行きたい道を行きたいだけだ。ソニック。俺はただ俺の行きたい道を行きたいだけだ。この言葉はソニックの生き様を明確に表現している名台詞です。今作はアーサー王伝説の世界が舞台ということで、騎士道が重視されている世界観になっているんですが、ソニックはもちろん根っからの騎士ではないですし、さらには悪を絶対に許さない正義の味方というわけでもないんです。結果的にはこれまで何度も世界を救ってきたソニックですが、それらは決して正義を全うしたわけではなくて、ソニックがそうしたかったからそうしたに過ぎないんですね。初代ソニックザ・ヘッジホッグの説明書にも、正義のためなんて嫌なこった、好きだからやってるだけさとあるように、ソニックの頭の中にあるのは、とにかく自分の心に正直に従って自分のやりたいことをやるということだけなんです。そんなソニックの唯一にして最大の価値観が前面に出ているのが今ご紹介した名台詞になります。この時ソニックが戦いをやめなかったのも騎士道や正義感からではなくて、しっかり最後まで戦い抜いてマリーナを止めたいと思ったから、ただそれだけなんでしょうね。なおこのシーンについてはまだまだ考察できることがあるんですが、これ以上話すとちょっと今回の趣旨からずれちゃうので、今回はこのくらいにしておこうかなと思います。もしもう少しこのシーンについての話が聞きたい方は、以前投稿したこの動画の中にあるエクスカリバーソニックの解説シーンでもっと詳しく考察しているので、もしよければぜひこちらの動画も見てみてください。続いてご紹介するのは2001年発売のソニックアドベンチャー2に登場するセリフです。今作でソニックたちは宇宙に浮かぶスペースコロニーを拠点として世界征服を企むエッグマンを止めるため、スペースシャトルを使って宇宙空間へと飛び出せます。そしてエッグマンがいるスペースコロニーへと乗り込んでエッグマンの野望を阻止しようと奮闘するんですが、その途中でエミーが人質に取られてしまい、ソニックは急遽エッグマンの元へと駆けつけることになります。エッグマンはエミーと引き換えにソニックの持つカオスエメラルドを要求しますが、実はソニックが持っていたカオスエメラルドはテイルスが作った偽物でした。この偽物のカオスエメラルドを渡せばノーリスクでエミーを取り返せると思ったソニックはエッグマンの要求に応じるふりをしますが、さすがのエッグマンもエメラルドが偽物である可能性は考えていました。エッグマンは近づいてきたソニックをカプセルに閉じ込め、そのまま宇宙空間へと放り出してしまいます。もはや万事休すかと思ったソニックですが、テイルスが作ったカオスエメラルドの偽物が本物のカオスエメラルドと同じ波長を持っているということを思い出し、ダメ元で以前シャドウが使っていたカオスコントロールを発動します。そして見事カオスコントロールを成功させてスペースコロニーへと戻ってきたソニックは、再びエッグマンの野望を阻止すべくスペースコロニーを駆け回るのですが、そんなソニックの前にシャドウが姿を現しました。偽物のカオスエメラルドでカオスコントロールを成功させたソニックに対し、君は一体何者なのかと問うシャドウ。そしてそんなシャドウに対する返答こそ今回紹介する4つ目の名台詞です。驚いたな。てっきりあの爆発で宇宙の塵にでもなったと思っていた。あいにくしぶといのが取り柄でね。お前のおかげで助かったぜ。それはカオスエメラルドだ。まさかそんなフェイクを使ってカオスコントロールを。どうやら似ているのは姿形だけではないらしい。君は一体何者なんだ。俺は俺さ、冒険好きのただのハリネズミ、ソニック・ザ・ヘッジホッグさ。なるほど。だが君の存在はもはや無視できない。君ここで終わりにしてもらおう。いかがでしょう。これまでに比べると割とシンプルな言葉でしたが、それでも他の名台詞に引けを取らないくらい力強い言葉ですよね。僕たちから言わせるとソニックは皆に愛されているヒーローなんですが、ソニック本人からすれば冒険好きなただのハリネズミなんだそうです。ただこれは何も謙遜してこのように言ってるわけではなくて、おそらくソニックの本心なんだと思います。ソニックは自分が冒険好きのただのハリネズミ、ソニック・ザ・ヘッジホッグだということに心から満足していて、それ以上は全く求めていないからこそこのような言葉が出てきたんじゃないかと思うんですね。多くの人が何者かになりたがっている中で、心の底から自分が自分であることに満足しているソニック、最高にかっこいいです。ぜひとも見習いたい考え方ですね。
ということで以上がソニックの名台詞の4つ目なので、次がいよいよ最後の名台詞です。最後にご紹介するのはシリーズ中で僕が一番大好きなセリフです。ソニックの魅力が凝縮された最高にかっこいいセリフになっていますので、ぜひ楽しみにしていてください。最後にご紹介する名台詞は2007年発売のソニックと秘密のリングから。今作も先ほど出てきたソニックと暗黒の騎士と同様、ストーリーブックシリーズと呼ばれるソニックの外伝作の一つで、あの有名なアラビアンナイトの世界にソニックが入り込んで大冒険を繰り広げます。事の発端は、ある日昼寝から目覚めたソニックが見覚えのないリングを見つけたことです。ソニックがそのリングに触れると、突然シャーラという名前のリングの精が現れます。このシャーラが言うには、アラビアンナイトの世界にイレーザージンという悪しき魔人が現れ、アラビアンナイトの世界を消し去ろうとしているとのこと。そしてソニックにこのイレーザージンを止めてほしいというのです。最初こそ驚きを隠せなかったソニックですが、さすがは我らがヒーロー。事情を聞くと2つ返事でシャーラの頼みを承諾します。しかしいざイレーザーを止めようとしても、相手は本の中の住人です。どうやって止めればいいのかをシャーラに尋ねると、シャーラは自分がソニックを本の中へと連れて行くと言います。実はシャーラは自分のリングを身につけたものを主人とし、簡単なものであればその主人の願いを叶えることができるという力を持っていたのです。風邪気味だったソニックが試しに大量のハンカチを出してくれるようお願いすると、即座にその願いを叶えるなど、その力は折り紙付き。真面目にやってくれとシャーラに背中を叩かれながらも、ソニックはシャーラにアラビアンナイトの世界へ連れて行ってくれるよう願い、イレーザージンを止める冒険へと出発しました。アラビアンナイトの世界を訪れたソニックは、イレーザージンを倒す力を手に入れるため、7つの世界リングというアイテムを探し回ることになります。そして見事7つの世界リングを全て集めたソニックは、満を持してイレーザーの元を訪れますが、その時なんとシャーラがソニックを裏切り、7つの世界リングをイレーザーに渡してしまいます。実はシャーラとイレーザーはもともと恋人同士で、イレーザーが悪しき魔人に変わり果てた後も、シャーラはいつかイレーザーが元に戻ってくると信じて、イレーザーに協力していたのです。しかし心のどこかで自分の行いを悔いていたシャーラは、イレーザーの攻撃からソニックをかばって命を落としてしまいます。そんなシャーラを使えないと切り捨てたイレーザーでしたが、次の瞬間、7つの世界リングの力が暴走し、イレーザーは異形の化け物へと変貌してしまいました。暴走したイレーザーを倒すべく、ソニックも7つの世界リングの力を取り込んでダークスパインソニックへと変身し、最後の戦いに挑みます。そして激しい戦いの末、見事イレーザーを倒したソニックは、元の姿に戻ったイレーザーに対し、あるアイテムを見せつけます。ソニックが持っていたのは魔法のランプ。そう、実は悪しき魔人イレーザージンの正体はランプの魔人だったのです。そしてランプの魔人といえば、ランプを持つ者の願いを3つ叶えるということでおなじみですよね。ソニックは1つ目の願いとしてシャーラを生き返らせること、2つ目としてイレーザーが消し去ったアラビアンナイトの世界を元に戻すことを願います。そして最後の願いとしてイレーザーにランプの中へ戻るよう命令。ランプに吸い込まれかけている最中、イレーザーはシャーラに助けを求めますが、もはやイレーザーの言いなりではなく、自分の心に従って生きられるようになっていたシャーラは、イレーザーがランプに吸い込まれる様子を黙って見つめます。そして見事イレーザーをランプに封印することに成功したソニックでしたが、一方でシャーラはイレーザーを元に戻せなかったことを痛感し、涙を流してしまいます。そんなシャーラに対してソニックがかけた言葉とは、ソニックのキザなかっこよさが存分に詰まった一度聞いたら忘れられない名台詞です。3つ目、イレーザージン、お前はランプの生として昔通りランプの中で過ごせ。シャーラいるんだろう。止めてくれ、こいつを止めてくれ。また2人でやり直そう。嘘じゃない、嘘じゃないんだ。私が世界を統べる者のはず。それがこんな薄汚いネズミになぜだ。俺は薄汚いネズミなんかじゃない。ちょっとすごいハリネズミなんだよ。シャーラ、俺の願いを聞いてくれるか。ハンカチを山ほど出してくれ。海ができるまで泣いていいぞ。ハンカチは山のようにあるからな。もう最高ですね。マジでめちゃくちゃかっこよくないですか、ソニック。ほんとイケメンすぎる。自分を裏切ったシャーラを責めるでもなく、かといって励ますわけでもなく、
今この時イレーザーのことを思って悲しんでいるチャーラの心を 100% 尊重して、心ゆくまで泣かせてあげる。この行動が取れるのは、本当に根っからのイケメンだけだと思いますね。普通このような状況に遭遇したら、大丈夫とか、元気出してといった感じで、励ましたくなってくるじゃないですか。なんですが、ソニックはそうではありません。自分の心に従う大切さを知っているソニックは、たとえ悲しみというマイナスの感情であっても、その心にしっかりと寄り添わせてあげるんです。励ましたり元気づけるといった悲しみを消そうとするような行動は取らないんですね。実際本当に悲しんでる時なんかは、その悲しみに身を委ねて、心ゆくまで涙を流した方が良かったりしますよね。自分の心に従うことを何よりも大事にするソニックだからこそ、シャーラにこのような言葉をかけてあげられたんだと思います。またこのセリフの素晴らしい点はもう一つあるんですが、皆さんこのセリフの中で出てきたソニックの願い事、これどこかで聞いたことありませんか？そう、このハンカチを山ほど出してくれという願い事は、ソニックがシャーラと初めて出会った時に一番最初にした願い事なんですよ。しかもこのセリフの後にはもうスタッフロールが始まるので、このソニックと秘密のリングという作品は、ソニックとシャーラが最初に交わした願い事を持って物語が完結するという構成になってるんですね。これがもう最高に粋なんですよ。初めて遊んだ時はまさかこのセリフが伏線だったなんて思わなかったので、もう感動して鳥肌立っちゃいました。この演出のおかげでこのソニックと秘密のリングは、シリーズ中で最も後味の良い作品に仕上がってるんじゃないかと思います。あまりに綺麗な終わり方をするので、もうしばらく余韻で動けなくなりますよ。また今回はこの部分だけを抜粋させていただきましたが、実際にゲームを遊んでみると、より一層このセリフに感動すると思うので、遊んだことがないという方は、ぜひこのソニックと秘密のリング、やってみてほしいですね。ゲームとしてもすごく面白い作品なので、今から遊んでも十分楽しめると思います。Wii でしか発売されていないのでちょっと遊びづらいかもしれないですが、逆に Wii を持っている方は、ぜひネットや中古屋さんで手に取ってみてください。ということで、このソニックと秘密のリングのラストを飾るセリフが、今回ご紹介する最後のセリフにして、僕がシリーズ中で最も大好きなセリフでした。以上、ソニックの名台詞5選でした。どれもソニックの魅力が詰まった非常にかっこいいセリフでしたよね。ソニックの発する言葉は常に前向きで、また自分の心を大切にするということがいかに大事かということを思い出させてくれるので、何かとストレスの多い現代を生きる僕たちの心にも非常に響いてきます。落ち込んだ時にも元気づけてもらえるので、ぜひ皆さんも心が疲弊してしまった時は、この動画を見返してソニックに元気づけてもらってくださいね。また今回紹介した以外にもソニックの名言はまだまだあるので、いつかまた第2弾、第3弾を作ろうかと思ってます。その際は皆さんからのリクエストも入れたいなと思っているので、ぜひコメント欄や Twitter などで皆さんが好きなソニックの名台詞を教えてください。たくさんのコメントお待ちしています。といったところで今回の動画はここまでで終わりたいと思います。動画が気に入っていただけましたら、いいねやチャンネル登録、また Twitter のフォローなどもぜひよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。